中山道の奈良井宿と鳥居峠の間にあります大森沢に来ています。天正10年2月に、木曽義政が武田勝頼の、2000余りの兵を迎撃し大勝利を収めた鳥居峠の古戦場であります。この時武田方の戦死者500名、この谷に森田として戦死者を葬った場として大森沢と呼ばれています。こちらを来ますと奈良宿で、こちらを登っていきますと鳥居峠を越えて藪原宿に行くことができます。